はい、始めていきます。第133回 KF02M 紅白戦スタートします。はいはいはい、はい、始めます。スタートボタンを押して始めてください。みんなね、もうの試合ね、の試合です。はい、はい、それは頑張るしかないですね。いやいや、もうなんかわけがわかんない。その後、はい、そういうわけで133回始まりましたけども、 1P 側が豆腐さんで、 2P 側が YD 回。 YD さんが初手で出るのは初めてじゃないかな。さあで、あろうことか一番苦手としているこのベニマル戦を迎えてしまいましたが、まあ、かなり厳しい厳しいとは言ってますけど、かなりこの組み合わせは YD さん上手い気がするんだけど、どうなるか。表から裏落ち、そこは脱出所投げが刺さって、あっ、あれ結構ベニマルありますよね。さあ遠心を刺してリードしているのは YD の方、あっ危ない、うまい、空対空相打ちになって先方戦裏タグが制す。本当に嫌いなのかよく分かんないぐらいうまい気がするんだけど。で迎えるのは K ダッシュ。佐藤さんは今日なんだっけ、シアナさんと一緒に来てる感じですね。さあこの位置が裏タグの一番いい位置、すごいな今。めくりが見えづらい。ここは覇王志向剣安定の選択、中段立ってすごい技で、あれかく、まあいいや、まあどっちにしろ、まあとりあえず入ったということで、で東さんが一気に大将マチャまで引き出される。アイさんこれ本当うまいよな、覇王志向剣の対空。あ、やはり YD さんがかなり乗ってしまっている。ここも刺して、この状況のマチャは本当に大変ですよね。だー、そういうことする。さあ周りからはなんかもうすごい感じになってますけど、勝ったのは YD 回。直樹さんが切れてる一人で。ワンピー側が、先ほどまあちょっと触れましたがティアナさんに名前を改名したみたいですね。さあここでカスミ対裏タク、これもかなり極端な組み合わせ。裏タクがかなり悶絶そうなイメージはあるんですけど、状況によっては結構霞も面倒くさい部分がある。うおー、 MB の隙をついて脱出投げが刺さる。中段中段ガード、さあ球体球本気、ここは貢献。ここからでもちょっとまあ裏タクは油断できないんですが、通常投げでフィニッシュ。あ、今のは構え読みかな。さあ外野からはなんか、いや YD さんがすっげえヒールになってるけど、そんなことはお構いなしとガンガン攻めていく。なっワイさんが1個ミスらしいミスをするたびに歓声が上がる。さあティアナさん、先ほどの試合自分がした感じかなり動きが良かったので、ここから巻き返しに期待したいところ。あっ、こいつと
さあ迎えるのはティアナさんの大将をハイデルン。しかしワイジさん自体がやはりなっ、さあなんかもうすごいことになっている。投げて、さあだいぶワイジさんが悪さしてる感じ。ハイデルンがゲージがないので、もうちょっとこれは本当ゲージ使えないしで、ちょっと手詰まり感がある。最後のゲージをガーギャンコーデンに払って、変な避け方してジャンプリーが刺さって投げを外して、また外す。ガッ、ガーギャン前転、苦しい、避けて足払い。あー、マリさん強いな。で、ワンピー側が帰ってきたジェフロマンという名前の、まあ、なんちゃら紳士の方ですね。さあ 2P、 やはり IG さん最初に出るには早かったか、相当、今3連勝かな、あ、2連勝中か。いやいやいや、そういう意味ではない、そういう意味ではない。いや、ただ脳死してただけです、俺が。もっと後ろ投げて、うまく決めていく。最近なんか、セスよく見るな、気がする。うわー、これは確定している。前転からもろ手にバックステップするため、さすがたり追い込んで0ロボットで勝利。いや、セスは結構何もせずにこう裏卓に詰まされる場面も結構あるので、仕事はしたといった感じが最低限。うまく避けて、あれ、浦シェル何もないの。まあ、アウさんもわからないのかないのかわかんないけど、何もしなかったところを見ると確定はないのかな。あ、ないらしいですね。で、これ新薬も登場したところで、迎えるは浦シェル、シャンフェ。さあ、ガクラが近い。ちょっと漏れてしまって割れたが、音止めはなし。落として、シャンフェイの攻めが止まらず、このままフィニッシュ。シャンフェイは本当流れに乗った時の強さが目を見張るものがありますね。ここはカウンターヒット中段から、あっとディレクのモーションが見えたが吸われてしまう。めくりはうまくガードするが、2回目のめくりに食らって、あー、いい、これはすごいダメージ、うまい。あ、あそこまで繋がるんだね。さあ YD さんが勝利。さあ 1P がジャムコ、さあまあだいぶ空気を読んで入ってくれた感がありますが、今回は本キャラかな、本キャラですね。先方がシャンフェイ対ウラダク。おっと、この組み合わせどうなんだろうな、まあ、ちょっとまあ、こうなってしまうと、もうまあちょっとどのキャラもっていう感じにはなると思うんですけど、そこに行くまでがまあシャンフェイの方が有利に見えるけど、裏先が捉えるのが難しそうですね。しかしここはうまく
おお、うまい、抜けるんだあれ。しかし空対空本気のジャンプ B。 ウィナー、いやー、ラウンド2。さあ、なんか試合前になんかあったようですが、あれ勝ってないの本当めんどくさそうだな。ムラシェルはさあこの砲台モード苦しすぎる。探し前へジャンプ D 前へ。さあここから流れが変わってくるか。うまいな、超反逆。いやー、ユシカ、YD 海岸に立て。あ、前転で背面に出して、投げを外して待っている。前がディレイになってしまう。マジか、うまいな。おっと、すごいすごい攻防だが、いいようにちょっとやられてしまってる感がある。そのまま投げ、ワンピーが さあここで早くも止めに入るのは直樹。こんな序盤でこの組み合わせはなかなかここ最近というかここ数十回なかった気がするけど、ワイさんもう文句ブーブー言ってますけど。さあお互い本キャラ、これがよく聞くんですけど、フォクシーが結構悶絶する組み合わせってよく聞きます。スラで抜けれないんだっけ。うまい、弾を確か抜けられないんですよね。だからまあ前転とか昇竜キックかの移動技でなんとか対処していかなきゃいけないんですが、やはりちょっと苦しいか。さあ亀梨投げを外して、さあ前が確定しない。フォクシーの前後転が本当一瞬消えるんで高めづらいですね、なかなか。さあガクラチも危ないが、おっと、いやー、ここで刺さってしまう。残裂剣で時間もかゲージも稼いで、後転は後転。ああ、やはり抜けられない。え、あれはもうどんなあれでも抜けられないの、どんな、あ、滑ったらもうダメなんだ、抜けれないんですね。うわっここはもう使うしかない。いいのが入る、青四股拳。あっと、あー、これは、いやー、しっかりとがめている。ゼロゲージになった時点でもうタクマももう無理なのかな、おそらく。あ、本当はダメ、ゲージがあってもダメみたいですね。これジョンがちょっとなんか見た目的に面倒くさそうだけど。さあ追い返して、スラ中段ガードポイント、投げを外して、さあナオちゃんガードが硬い、ちょっと持続に引っかかって割れて強パン前へ。さあデルンシーの大将ハイデルン、これもなんかちょっと前になんかうまい、よく組み合わせでどっち有利かみたいな感じになった組み合わせですけど、
いやーこれは YD 回強い。ダッシュ D 投げ、さあ直樹を退ける。ワンピーゴキブリ、紅白戦時代は相当久しぶりですが、かなりまあ古豪のプレイヤーですね。さあアンヘルはかなり珍しい、これけど苦しそうだな、どう捕まえていくかってところでしょうか。中段ガードしている、うわこれはちょっと YD さんついてない。さあめくりにはいけず、ジャンプへ、これはおしゃれ。さあアンチェインをうまくさばいていくのは YD の方、あー減った今の、これはワンコンボ消費まで入れる。さあこのあと最後の読み合いかな。っまあまあはい削りでも OK ですね。あーしゃがんでしまった、しかしなんとかダメージは最小限に食い止めてはいるが、もう体力が逆転されている。リレー前、あマジか、あっすごいいい声でよーしていったな。さあもう完全に YD ペース、さあどっかできっかけを作っていきたいが、前が刺さって、あっと弱弱昇竜がつながらない、ちょっと入力が遅かったか。お見合いになって、さあジャンペイもしっかりガード、ここはジャンペイの持続がなくなったところにぶっ刺さった感じ。で出てくるのはシャンフェイ、ここはもうゲージは温存とは言ってられない状況ね。メス側つながって発動して、あっと距離がちょっと遠い、中央でもあれはできるんですがちょっと距離が遠かった。最後はジャンプリワンピー側がケンくん、ケンくんさん、ケンくんさんです。この点は何回か確か出てるような気がするんですけど、チームがかなりバランスがいいですね。ケイラス、カスミ、ヒナコ大将に据えている。あここはうまっ、あそこの前が本当いやらしいですね。ほんと、さあ今のところは YD ペースか、引っ掛けて中段、あっとあったあったあったすごいすごいいい試合でしたね今のしゃがみシート足払いの攻防が、さあ早い、まあ、裏立ちは本当毎回絶対仕事してますね YD さん。立ち合いからジャンプ D、 ジャンプ D3 発目止めて、
ここは使っていく。さあお互いのガクラゲージが危ないところ、投げが通って、うわっこれはちょっとネタが見える。いやーこれは使わざるを得なかったか。最後相打ちでなんとか霞がしのぐ。危なかったですね。今ガクラしてたら多分そのまま似たてペースだったと思うんですけど、なんとかしのいで、霞生きてる限りかなりワンチャンありますからね。うわー下段うまい。ケン君大将のひなこ、うわマジかうまいな今。さあ四股踏んでいくが、さあお互いゲージは十分といったところ。さあシャンフェはもちろん間合いの外から攻めていきたい。それ以上中に入りたいのはひなこの方。これ入ってくる、あ逆に出てしまい、ワンワンワン、あこれはつながらない。ダメージアップを図るが、しかしやり直して、あーいいで終わる。減った、さあ 1P 側さっき来たばっかなのでまだ1回もプレイできていない ATM さんが 1P 側。YD さんは同じチームで ATM さんがアテナ、ケンスー、マイ。ケンスーはこれ表裏どっちだ、表だ。まあ、アテナ対裏だというかなり珍しい組み合わせですが、いやーすごい当たり方。これはどうなんだろう、弾は跳ね返してるけどけどっていう話なのかな。繋がってる、あ繋がんなのあんなの、そういうゲームなのこれ。なんかちょっと ATM さんがなんかやりたい放題。さあしかしここは落ち着いて裏回りガードしている。さあなんかすごいよくわかんないまま圧倒してしまう。 あれだけ活躍してた YD 界の裏タクがここで沈んで中堅のシャンフェ。さあこのちょっと読みづらい動きにどう対処していくのかといったところでしょうか。ここは切れてしまう。キンディ重ねてジャンプ B から D 投げ、うわ潰す。探しが有効なのかどうなのか。うわ何そんなことできるの、使ったけど端ならできそうですね。さあなんかいろんなことを見せてくれてますが、それがうまい。あちょっとダッシュが足りなかったか。ここは D 投げすごいよくわかんないな、俺のしてるゼロニエムじゃない感じになってますけど、なんかすごくないですか ATM さんY さんもなんか画面越しからもう困ってるのが伝わってくるもんね。さあなんかまた同じような技を持ったキャラがジャンプ飛ばしでめくっていく。ケンス対ハイデルン、これなんかハイデルンめんどくさそうなんだよな。弾が結構やらしい軌道だし、ケンスのあと NB が邪魔でしょうね、おそらく。ここは C 投げ暴れで中段、うまい。あそこは芝居で抜けれる。さあキリングブリンガーも決まらず坂道、うん、すごい抜き方だ。うわこれはうまい。しかしここでキリングブリンガーが刺さる。必死の連打、体力を吸い取って中段ガードして発動。下がっている、これは
決まってワンチャンが生まれる。これはちょっとあるな。さあ、イグさんもゲージがないところがまたちょっとワンチャン感がさらに増している感じ。やったっと、マジか、本気すぎる。体力が若干回復少ないが、まああった確かに合ってた、合ってたけど、なんか運が悪いとしか言えない感じになった。今のはウィナー、 ATM さんが YG さんを止める。で、釣り顔がハイ、ハイヨレメイコさんダブルです。あ、そうか、お互いなんか色が被るからなんか相談してましたね何で選んだみたいな。で、その同キャラ前、これ一回被ったら本当厳しそうだな。さあ、一回被ったが被し返して、バイ打ち、どう被っていくかなんですよね、多分これも。ゲージがないうちにやはりかぶってしまうとこういうことになってしまう。さあ、ジャンプしていく、タイク、これはうまい。さあ、ガクラがマジか、ガクラして、さあ、しかし今のところはメイさん側がだいぶ有利な状況。アスカセイジムさんもゲージがない状態からかなり 粘りを見せている。なっと、相打ち、あれで相打ち、よく分かんなかったけど。さあ、これ一気に中堅戦になって、裏剣数対量、金利どっちがどう優位とか全く分かんないんですけど、まあ、体力リードしてる側が相当有利っぽいですね。お互いなんかあんまり崩しにはいけないキャラなので、大きなリードを奪った方がまあさばききる感じになるんでしょうかね。しかし今のところはお互い体力があまり差がないまま20秒が過ぎる。話したところにガーキャンセル点で投げになってしまう。話したところにしゃがみし貢献、これもちょっと安いか。おっと、あー、走ってきたところにしゃがみし、しゃがみしでおたけびを上げていく。いないからこれは勝利まで。さあ、うわ、うまいな。ここはゲージは温存して大将戦につなげたいところ。ここはガーキャンでしのぐ。さあ、このジョーは結構やっぱなんかやってくれる感がすごい漂ってますね。しかしメイさんのメイも、まあ、同じようなことが言えるでしょう。あ、足元がつかる。さあ、お互いゲージを抱えたまま一発を狙ってる感じが。で、これ使っていく、スクリアッパーから端に押し込んで中段が前が通って、うわー、しばらいにジャンプD。さあ、 A チームさんが勝利。